チーキーズストア。この番組は北海道から沖縄まで日本各地を代表する名産品や特産品を吉本興業独自のネットワークで取り揃え、地方の魅力を発信するショッピングサイトチーキーズストアで販売されている商品を中心に、あらゆる商品の魅力を吉本芸人たちが笑いを交えて紹介していく番組です。今回のプレゼンターは私たちレインボーです。よろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。さあ、そしてこの方、通販大好き椿鬼奴です。よろしくお願いします。いや、嬉しいですよね、さん来ていただいて。もう早速お二人楽屋で盛り上がってたじゃないですか。そうなんです。私たち、はい、仲良かったっすね、はい、あのパチンコ番組二人でやってるの で、 ここで、ね、なんか俺間全然入っていけなかったです。そうだよね、はい、この前も姉さんとね、深夜1時まであの5時間パチンコの動画見るっていうのがありましたよね。そういう仕事でね、はい、仕事仕事ですから。そんなお二人とだから、はい、これパッとこのツーショット見て、はい、あ、テレビ神奈川かなって間違えた。BS 吉本です、うん、って思う人いるかもしれない。テレビ神奈川じゃないんですか。BS 吉本で。違うんだ。違います。そっちだと思っちゃ、勘違いしちゃいます。このツーショットはパチンコやなりで美味しいものを今日お届けしていきます。さあ、今日はですね、愛知県の商品をご紹介していきたいと思います。愛知県といえばね、さあ、なんといっても京楽の本社がある。いいですよ、もっとグルメ発祥発祥勝ちなんですよ。ほら、グルメグルメを紹介。ほら、愛知県で味噌カツとかあるじゃないですか。そう、ありますよ、それ。とか、他に愛知県のグルメのものといえば、グラ、本当にもう、モーニング。あ、モーニング。オグラトーストね。オグラトーストです。あの、朝打つやつよ。違いますよ。ねえ。勘違いしない。何がオグラトーストよ。モーニング入ってるかどうかのチェックよ。違うんですか。喫茶店発祥とかじゃないですか。違いますよ、もう。本日紹介するのがこちら。愛知県の和牛希少部位&自家製品肉ロハさんが製造されている肉ロハ自家製品詰め合わせイカスミソーセージセットです。さあ、見てください、すごい入ってますよね。もうこれイカスミだね、この場合。そうです、華やかです ね、 ね、はい、さあ、こちら愛知県が誇るブランド黒毛和牛三河牛と三河産秋冷豚を一頭買いし、手間と時間をたっぷりかけて手作りした肉ロハさんの自家製品の特別セットです。スパイスは本場ドイツから取り寄せ、すごい昔ながらの製法で仕上げていますということです。だからドイツ風な見た目なんだね。確かになんかこうおしゃれですもんね、はい、この見た目もよし、そして味もよしということですね、はい。さあ、それでは一つずついただいていきましょう。はい、まずは黒毛和牛三河牛&シューレトンコッホサラミをいただきたいと思います。なんかおしゃれな感じに仕上げていただいて、クラッカーにのせてチーズと一緒にいただいてください。いただきます。うわ、すごいしっかりサラミの味もはっきり分かって、うんうん、香りが強くて美味しいです。おつまみとかにぴったしって感じですかね。うん、ビールだよね。あー、最高。すいません、ビールの方はご用意してないんです。ちょっと料理上手なお姉さん作れない、なんとか。ビール作れるか。ちょっとご用意させてもらってよ。なんで麦から作らせようとするんですか。うまい。もうやっこさん、ビール飲みたくなっちゃいますね、うん、私はこれハンバーガー方式でいただきます。クラッカーバーガーしてるやんか。これクラッカーバーガーよ。いただきます。うん、サラミの味濃いわ。濃い、ほんと。だってクラッカーとさ、チーズもこんなたっぷりやったら味が消えそうなもんじゃないですか、うん、もうサラミの味がまずガツンと口の中に広がってスパイシーでめちゃくちゃ美味しい。うわ、いいですね。続いてシューレートンいぶしベーコンをいただきましょう。いやー、最高。さあ、こちらはですね、伝統製法である乾塩法で2週間熟成し、はい、旨味を凝縮させ、はい、油本来の甘みも生きた自慢の仕上がりのベーコンです、うん、カリッと焼いてお召し上がりください。最高、これ美味しいですよ。しかもあったかいから、これ焼きたて、うわ、ん、ー鬼うま。女子高生だ。なかなか女子高生ですから、それやるのは。この赤身と脂のバランスが最高に、うん、合ってる。ビール、ビールですね。これビールですね。じゃあもうどうぞ。うん、うめえ。あ、これ最高だわ、うん、
もうね、あの油の甘みと旨味が口の中で爆発です、うんうん、あ、本当。これはね、多分ね、この焼いた時の油にもうちょっと醤油ジャーッと垂らすだけでもうそれだけソースになっちゃう、これ、うんうん、でそれご飯の上に垂らしてこれ乗っけてみよう、ガーだよ。え、お前こんな早口やったっけ。さあ続いてはシューレートンイカスミソーセージをいただきましょう、うん、さあこちらはシューレートンとこだわりのスパイスで作ったソーセージにイカスミをプラス。なるほど。見た目もインパクト抜群でワインによく合う味わいに仕上がっています。あ、うん、イカスミお好きですか？食べたことないから。初めてっすね、イカスミのソース。想像つかないっすね。つかないけど、想像がつかない。食べてみたい。横さんぜひ。いいですか？はい、いただきます。あ、いい音。いい音。うん、あ、やっぱり美味しい。ソーセージの元の味のも美味しいんだろうけど、はいはいはい、やっぱイカスミですごい味わい深い、なるほど、うまみがすごい。でも音は抜群。美味しい。あ、まあ、ほんとイカスミの香りもすごいですね、うんうんうん、合います。イカスミのこの深みとこのお肉の甘みがめちゃくちゃ合います、うん、美味しい。ご飯にも合いそう、全然。ワインにも合って。ちょっとさ、食べるの焦りすぎて一回ウインナーぶつかってたよ。ソーセージ口にぶつかんのやめてよ、ジャンボ。いや、逃げへんから、その食べ放題じゃないから、ね、慌ててるよね。誰か取ると思って。取らへんって。やっぱ俺ほらお母さんが大食いだったから、お母さんに取られちゃうんだよ。さあ続いて国産鶏スモークチキンをいただきましょう。こちらスモークが香ばしいさっぱりとした味わいのスモークチキン、そのまま食べても、また料理に入れても、どんな食材とも相性よく美味しくお召し上がりいただけます。なるほど。はい、スモークハムですね。スモークチキン、まあそうですね、もはやハムですよね。ハムですね。ごめんなさい、スモークどっちがいいのか。スモークチキンですね、うん、いただきます。ほらね。ほらね。何その感想。一生いけるかもって思った。はあ、ずっと食べてる。こいつと。こいつと一生は。もう今後鳥はこいつでいい。音もできるわけですか。うん、はあ。うまい。私も本当スモークものが好きで、ハムでもなんかいろいろ。はい。好きで、その香りもするし、うん、で中がしっとり。で柔らかくて上品さがあって、とにかくすごいいい。これこれ最高。しっとりしてんのめっちゃ好き、うんうんうん、最高。すごいですよこれね。こ、だよね。出た。スモークチキンってちょっとパサついてるみたいなイメージもあるじゃないですか。もうね、しっとりしてんのよ、これあったらさ、毎朝楽しみじゃん。サラダにちょっとずつさ、ほんとっすね、うん、ちょっと味付けをしていて、で母ちゃんがこうクロワッサンにこうこれをこう挟んで。母ちゃんそんなおしゃれなの？ね、あ、打ち合わせません。もちろん食パンでした、ね、なんでかっこつけてんの？これ何やねんお前。これ合わせでさ、ごめんなさい。さあ続いてはシューレートンフライッシュケーゼをいただきましょう。なるほど。さあこちらはソーセージ生地を特別に型に詰め焼き上げました、うん、なるほど。ペッパーの香る見た目通りパンチの効いた一品です、うん、楽しみ。パンケーキみたいだね、上がなんかこう。ね、ほんとそうっすね。かわいい。うん、これがフライッシュケーゼ。何か似てんのかなって、サラミとか、はいはい、と思ったけど、すごいオリジナリティがある。フライッシュケーゼってこうなんだっていうフライッシュケーゼだと思う。わかんないけど響き気に入りました。知らないですよね、フライッシュケーゼがどういうものかは。初めてですけど、これ今度自慢したいと思う。私フライッシュケーゼ食べたのよと、うんうん、ソーセージ食べた時とかに、あ、これちょっとフライッシュケーゼ寄りですよね。やらなかったですよね。言いたい。うん、そうそう、これがフライッシュケーゼ。知らんでしょ。本当あれっぽいんですって言えそうで言えないですね、うん、うわ、なんて言ったらいいんだろう。こういう業界では初めて食べる感じ。いや、あ、あの、わか、似た、あんなよ。何やねん、出せよ。さあ、続いて、国産豚スモークタンをいただきましょう。よ、うん、
こちらはですね、定番のおつまみを肉ロ派でもこだわって作りました。あ、なるほど。お好みで黒胡椒や一味唐辛子マヨネーズなどでお召し上がりください。まず一味唐辛子マヨネーズが大好きだもん。そうだろうね。まずそこだけジャンボのためにって感じだよね。一味唐辛子マヨネーズが嬉しいわ。いただきます。あ、うん、あ、おいしい。うん、意外とさっぱり食べれますね。あ、なるほど。タン特有のちょっといい歯ごたえもあって、うん、歯ごたえいいですね。うまい。いや、美味しそう。一味唐辛子マヨ、ね、せっかくだからもう全部いっちゃおう。うん、さすがフーディーさん。合うわ、ほんとこれ。食べて早く。うわ、嬉しい。じゃあもう俺はもう頭から行くわ。やった、まあ、もう2枚いってるやん、うん、あんまないって2枚一気にいくの。うわ、うまっ。あ、口入った時の、あ、うまってさ、マヨネーズしかついてなかったじゃん。まずジャンボ。さあ、それでは最後に本日の商品のおさらいです。肉ロ派自家製品詰め合わせイカスミソーセージセット、うん、こだわって作られたソーセージが6種類も入った特別セットです。素晴らしい、うん、そしてなんと今回こちらの商品をチーキーズストアからご購入いただいた方には自家製ボロニアソーセージをプレゼントいたします。こちらでございます。これがプラスでついてくるってことなんで、普段はないものが、はい、これだって俺エースだと思ってましたよずっと。なあ、このエースが本来ないってことですか。ついてくるんです。へえ。そう、こちらですね、自家製ボロニアソーセージは生地の中に角切り肉を入れ、見た目も絹引き生地と角切り肉の2つの食感を味わえる太いソーセージです、うん、フライパンなどで焼いてお召し上がりください。これは美味しそうだと思ってました、うん、さあ、それでは肝心のお値段の発表です。肉ロ派自家製品詰め合わせイカスミソーセージセット、お値段は税込み5800円です。すごい。さらに送料無料でお届けいたしますので、1450発で手に入るってことですか。何のパチンコ換算いいねん。分からんわ。おにゃこさん一回当てればいいんですよ。もうこれあるホールに。お願い、ね、お願い置いて、ホールにある。お願い、すいません、今回いや出玉との交換はやってないです。ないんだ。すいません。なんだよ、一回当てればいいのに。チーキーズストアだけだ。はい、チーキーズストアだけ。お得っすね。お得だよ。安心もこの価格だけでご購入いただけます、うん、さあ、ここで購入方法のご案内です。購入方法、パソコンやスマートフォンからチーキーズストアで検索、画面上の QR コードから商品購入ページにアクセス、商品の配送時期、ご注文確定後7営業日以内に発送させていただきます。注文多数や在庫状況によりお届けまでに 1,2 ヶ月程度お時間をいただく場合がございます。配送時期の詳細はチーキーズストアの商品購入ページよりご確認ください。また天候不順、配送業者の都合、その他何らかの理由により遅延する場合はメール等でお知らせいたします。支払い方法、クレジットカード決済、携帯キャリア、コンビニ決済、返品条件等販売に関する重要事項、返品期限、破損・お損品をお送りしてしまった、不良品をお送りしてしまった、ご注文内容と異なる商品をお届けしてしまった場合のみご対応させていただきます。しかし交換のための商品が在庫切れ、廃盤などで確保ができない場合はご注文をキャンセルさせていただき代金をお返しさせていただきますのでご了承ください。イメージと違うなどお客様の都合による返品はお受けしていませんのでご了承ください。返品送料、破損・お損品をお送りしてしまった、不良品をお送りしてしまった、ご注文内容と異なる商品をお届けしてしまった場合は当店着払いにてご対応いたします。お問い合わせ先、詳しくはチーキーズストアの商品購入ページをご確認ください。今回ご紹介した商品以外にもたくさんの商品を取り揃えています。詳しくはホームページまで。